ずっと一緒に戦って。お前は誰にも頼らず、一人で戦ってきた。その狭間で対応しよう。耐えなさい。このままでは押し潰されよう。これは息抜きのようなものだ。私、ボーイの気持ちわかるな。結局信じられるのは俺の腕力だけよ。あんたの場合はちょっと違う気が。俺も負けだ。貴様の力見せてもらった。互いに武を競い認め合う、それが彼らの強さを増幅させているようだ。いい関係ですね。私なら相手を追い詰めてしまう。気持ちはわかるが、辛い生き方だ。まったく、あっしには真似できないっす。雪村様が撃たれたら分かりませんけど。優れた状況判断、卓越した技、いつまでも共にありたいものだ。私に勇気をくれる。これからもそばで私を支えてくれるか。もちろんです。ソンドのため、フロンティ様のために尽くしましょう。倒れるわけにはいかんな。まあ強いね。片付き合いを拒絶してる。全然こっちに踏み込んでこないやん。それで親しく付き合う。別れが辛い。わかるんだけど、それって悲しすぎない？それらを失ったとか、平静を保てるかしら。いや、そうならないように頑張るわけで。おお、捕まったり。恋したものよ。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。
心を癒すの。そろそろ引くべき頃合い。いいわよ、おい。私、カッとしたわ。乱世は非力な者には霊骨。力もある。悲しまずに済め。悪い、ここで引かせてもらうぜ。長政様が一緒なら位置はまっすぐ前を向いていられます。位置、それがしも全く同じ気持ちだ。どんなことでもできそうな気になれる。この夫婦愛は鉄板だわ。幸せすぎてお花畑が見える。そのお花畑踏みにじられないといい。私、できる限りそばにいてあげたいな。彼女がいつか心を開いてくれるまでね。おい、どうやら楽しめたようだ。いい同士もできたようで何よりだ。この勝利は虚しいだけ。何もかも